ゆっくりレ夢ムです。マリサだぜ。はぁ。何よ、いきなりため息なんかついちゃって。ブラパトが終わってしまったんだ。あ、私も読んだわよ。すごく面白かったのに残念よね。ランナーさん心理としてすごく共感できる話だったんだよな。そうなのね。購入できた時のふわふわした気分なんて、まさにそれ。ってぐらい感情移入して頷いてしまったぜ。もう動詞みたいに感情移入しちゃってるのね。つぼみさんの、使い込まれたほうきんって、最高に素敵じゃない？あれは名言だったわね。箱入りほうきんやお供えアレックスは読んでて爆笑してしまったぜ。電車で読んでなくてよかったわね。コミック本で購入して助かったぜ。電車でニヤニヤしてたら変な人に見られちゃうもんね。ランナーさん心理が描かれているから、くすっとにやけてしまうシーンが満載で、電車で読む人は注意してほしいぜ。ならランナーさんにはぜひ読んで共感してもらいたいわね。読んだ方がいましたら、感想をコメントしてください。ブラパトの話題で盛り上がるのも楽しそうね。だから、終わってしまって楽しみが減ってしまったんだ。あれ？知らないの？何がだ？マリサはジャンププラスは読んでないんだっけ？最近は読んでないぜ。カッピーさん原作の漫画が連載始まってるわよ。え？サスペンスホラーな感じで面白いわよ。え？マリサはそういうストーリーも好きでしょ？大好きだぜ。無料で読めるからおすすめよ。すぐに読みに行くぜ。番組が終わってからね。急いで始めるぞ。この番組は、時計の小話の提供でお送りいたします。時計好きな人は、チャンネル登録してくれたら嬉しいぜ。コメントも残してもらえると嬉しいです。ゆっくりしていってね。それで、今日は何の話をするのかしら？先日、銀座にあるチューダーでイベントがあったから、ちょっと興味があって行ってきたぞ。チューダーって、ロレックスの姉妹ブランドよね？そうだぜ。創業者がハンス・ウィルスドルフで同じなんだ。いつ創業したの？1926年に創業したから、ロレックスが商標登録されてから、18年後に創業されたブランドだな。ロレックスの後に創業されたのね。今は日本ではチューダーで呼ばれているけど、私なんかはチュードルの呼び方の方がしっくりくるな。そうなのね。それでイベントはどんなイベントだったの？アフターワークカクテルというイベントだ。仕事帰りに立ち寄って、ドリンクを飲みながら、チューダーの時計やスタッフさんと触れ合う機会だぜ。ちょっと楽しそうなイベントだけど。どうした？入りにくいお店なんでしょ？それは、マイケルさんが動画で言ってたわよ。コメント欄でも共感している人が多かったな。なんでなのかしら？間口が狭いから圧迫感があるのかもしれないな。マリサは入ったことはあったの？いや、初めて店内に入ったぜ。あれだけ近くのロレックスに行ってたのに？意外とそういう人も多いのかもしれないぞ。それでお目当ての時計は何だったの？新作発表された、ブラックベイ55のバーガンディモデルだ。マリサは赤色好きよね。そうなんだ。だからすごく楽しみにして行ってきたぜ。それでどうだったの？それが、イメージと違った？いや、時計自体がなくて見られなかったぜ。それは残念だったわね。ほんとがっかりしてしまったな。他に見たい時計はなかったの？ GMT のコークベゼルも見てみたいと思ってたぜ。それはあったの？ GMT も在庫がなかったな。というか、バーガンディのモデルは何も在庫がなかったぞ。チューダーもロレックスと一緒で大人気じゃない。コーポレートカラーだから特に人気があるみたいだな。じゃあ、収穫はなし？他のモデルを見せていただいたりはしたぜ。そうなのね。他にもお客さんはいたんだけど、しっかり接客してくれたぞ。入りにくいけど居心地は悪くないのね。スタッフさんは素晴らしかったな。それが分かっただけでも収穫かしら？いや、情報も結構いただけたな。例えば？新作発表されてから2回は納品があったと教えてもらったぜ。思ってたより新作の入荷が早いのね。入荷本数も10本ぐらいはあったみたいだぞ。意外と多い印象を受けるわね。ロレックスよりかは購入しやすそうな感じがするよな。まめに通えば購入できるかもしれないわね。興味がある人は、ロレマラのついでに立ち寄ってほしいぜ。入りにくいだけで入店しちゃえばスタッフさんはいいのよね。塩対応されることはないと思ったな。そうそう、通りがかりにロレックスも覗いてみたけど、並びはなかったけど席で接客されているお客さんが多い感じがしたからチャンスはありそうに思ったな。並木のロレックスもお客さんが減って変わったのかしら？わからないけど、余裕を持ったサービスはできてるのかもな。お店にとっては制限ルールの効果が出てるのかもしれないわね。質の高いサービスを提供してくれるのなら、買う側にとってもいいことかもしれないよな。そうよね。ところで、ブラックベイ55はどういう時計なの？せっかくだから、この機会に少し紹介するぜ。お願いするわ。
ブラックベイが発表されたのは2012年だぜ。意外と歴史は浅いモデルなのね。もともとは歴史的ダイバーズウォッチ、サブマリーナーを復刻したモデルが始まりなんだぜ。サブマリーナーはロレックスでしょ？チューダーもロレックスサブマリーナー発売の1年後に、サブマリーナーという名前で発売してるんだ。姉妹ブランドだから許されるのね。ロレックスのディフュージョンブランドとしての成り立ちが背景にあるしな。それなら、58にも何か意味があるの？初代200メートル防水ダイバーズウォッチリファレンス7924の発表された1958年にちなんで名付けられたぜ。由緒正しい経歴があるのね。そして、スノーフレークと呼ばれる針も特徴的だぞ。なんか変な形をしているわね。イカバリの愛称で呼ばれることもあるな。なんでこんな形の針にしたのかしら？ちゃんと意味はあるんだぞ。どんな？1969年にダイバーズウォッチに採用されたのが始まりだ。結構昔からあるのね。潜水時間を測る分身と明確に形状を変えることで、誤認を防ぐことができるようになっているんだ。理由を聞いたら変な形がよく思えてくるから不思議ね。機能美というやつかもしれないな。やっぱりお値段もお高いのかしら？価格は、税込み64万9000円だぜ。なんでそんなに安いの？チューダーはコスパがすごいんだぜ。すごすぎよ。ロレックスのサブマリーナーはいくらだっけ？サブマリーナーのノンデートが税込み140万300円だ。ブラックベイ58が2本購入できちゃうじゃない。しかも、メタスによるマスタークロノメーター認定を習得していて性能もすごいんだぜ。ロレックスの廉価版の枠には収まらないわね。以前は、エタ社製の汎用ムーブメントを搭載して、価格を抑えたモデルもあったんだけど、ブラックベイ58は自社製ムーブメントを搭載しているぞ。もうブラックベイ58で十分じゃないの？ロレックスの価格がどんどん上がっているから、チューダーの需要は高まるんじゃないかな。そうよね。それに、ロレックスサブマリーナーの2020年1月の価格は、税込み83万2700円だったんだ。5年でそんなに値上がりしちゃったのね。逆に言えば、5年後にブラックベイ58が100万円を超えていても不思議ではないということだぜ。確かにそうね。好きなデザインなら今のうちに購入してもいいと思うぞ。マリサは購入したい？まずは実機を見てみたいな。それはそうよね。カラーだけじゃなく、サイズ計 39mm も魅力なんだよな。ロレックスサブマリーナーより少し小ぶりね。ロレックスのコーポレートカラーダイヤルの通称ハルクも、廃盤になったまま復刻されないしな。数年で廃盤になっちゃう可能性もあるのかしら？廃盤予想は当たらないからわからないけど、出会った時が買い時は間違いないかもしれないぜ。この価格だとライバルも多そうよね。そうだな。夏が近づくとサブマリーナーを探す人が増えるっていうしな。ブラックベイ58を探す人も増えそうね。T シャツにブラックベイ58は映えそうだもんな。ロレックスサブマリーナーよりも低価格だから、気兼ねなく使えそうよね。ガシガシ使い込まれたらかっこよさが増すぜ。ほんと綺麗な色で素敵よね。実機を見て映像と同じだったら買っちゃいそうだろ。私のカラーも赤だからありだと思うわ。ロレマラできないし、探してみようかとも思っているぜ。なんか、見ていたらスイカが食べたくなってきたわね。ナイスだ、レイム。何が？スイカで思い出したぜ。スタジオアンダードップが期間限定で販売をするぜ。久しぶりの販売ね。半年ぶりぐらいじゃないかな。新色も発売されたりするのかしら？今回限定で販売するカラーもあるみたいだぞ。それはちょっと楽しみね。アボカドカラーなんだけど、かなり人気が出ると思うぞ。私アボカド好きだから欲しいかも。作成秘話も面白いんだぜ。何かあったの？スタジオアンダードップのコピー品があるらしいんだ。有名になるとすぐに出てくるわね。ホームページではオマージュされたと書いてあったけどな。優しい表現じゃない。そのコピー品に今回のアボカドカラーがあるんだ。スタジオアンダードップにはなかったカラーなんでしょ？だからオリジナル品を作ってオマージュをやり返したんだぜ。意味がわからないわよ。シャレが効いてるだろ？イカれてるわよ。そういう発想ができるから面白い作品が生まれるんだぜ。だから今回だけの限定カラーなのかしら？そうかもしれないな。発売日はいつ頃なの？5月8日からとなっているけど、日本時間だと1時間早いんじゃないかな。興味のある人は、ホームページで確認した方がいいわね。前回と同じで早い者勝ちじゃないみたいだけど、受付時間が9時間しかないから注意してほしいぜ。詳しい内容は、ホームページで確認をお願いいたします。550ポンドは現在のレートで、10万4731円ぐらいだぜ。輸入関税も払ったわね。私が購入した時で9000円ぐらいだったな。円高だから少し安く購入できるかもしれないわね。その辺は詳しくないので自分で調べてみてほしいぜ。購入は難しくなかったわよね。
思っていた以上にスムーズに購入できたな。今回の小話はいかがでしたか？最後まで視聴していただいて感謝しています。ロレックス以外は視聴する人が少ないんだよね。すごく感謝しちゃうわよね。ロレックス以外の小話もしますので、面白かったり興味を持ってくれた方がいましたら、チャンネル登録&高評価していただけたら励みになるので嬉しいです。コメントも残していただけるとすごく嬉しいです。動画の数も少しずつ増えてきましたので、視聴していない動画がございましたら、お暇な時にもう一本視聴していただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。